これより第4クォーターに入ります。立命館自陣2ヤードからサーダウン9。さあ立命館自陣、サードダウン9となっております。監督としてはここでしっかりと取れたいところですが、パスを試みパス不成功。こっち16番クォーターバック18番16番へのパス、しかしこのパスはタイミング合わずフォースダウンとなります。フォースダウンとなってしまいました。フォースダウン9。立命館フォースダウン9、ボールオン自陣2ヤード。さあ立命館パントパントフォーメーションを選択します。パンター88番。スナップをギリギリ、非常に怖い展開ですが、確実にパントを蹴ってほしいところではあります。おっと、これはこのスナップが乱れエンドゾーンを越えました。これはセーフティー。したがってこの場合はセーフティー、自殺点となります。これは関西学院中学、関西学院に2点が追加されます。関西学院中学部29点、立命館森山中学0点。先ほどはですね、スナップの失敗によってエンドゾーンを割ってしまいましたので、これはセーフティー、自殺点ということで、2点が追加されております。第4クォーター始まって、残り9分49秒ですが、29対0となっております。関西学院中学部29点、立命館森山、0点となっております。先ほど自殺点を献上した立命館森山のキックオフによる試合再開です。厳しいところです。セーフティーの後はですね、またキックオフの地点は自陣20ヤードからとなります。失敗してしまった側のキックからのスタートになります。キッカー36番、森山、キッカー36番。サトシ選手3年生。関西学院リターン、11番のリターンですか。ここでイエローフラッグ、反則が発生しております。反則が発生しております。関西学院中学校今リターンの11番は増田選手2年生でした。関西学院ファーストダウン点。そう、関西学院のファーストダウン点、自陣、ボールオン自陣38ヤード。ファーストダウン点。さあ中央のラン、中央のランプレー。キャリア7番。集まりよく。しかしこれは2ヤードロス。1ヤードロスしております。キャリアは7番、シューラ選手2年生になっております。関西学院自陣37ヤードからセカンドダウン11。37ヤード付近から、セカンドダウン11。さあ変わらずショットガンのフォーメーション。パス不成功。クォーターバック3番ワイドレシーバー8番のパスでしたがキャッチミス。サーダウンに変わります。さあサーダウン11。関西学院自陣37ヤードからサーダウン11。中学部は終始ショットガンの、体型を取っております。
ましょうね。17番寄せてきてブロッキングパスブロックしっかり持ちましたが、これはクォーターバック自ら持っていく。クォーターバック3番スクランブル、3番片境選手が自らスクランブルで約8ヤードのゲイン、8ヤードほどゲインしています。関西学院フォースダウン3、ボールオン自陣46ヤード。これはパントフォーメーションを選択します。パンター63番、これはかなり短いよ。このパントはシャンク、立命館人40ヤードのところでボールデッド、攻守交代です。攻守交代いたしまして、立命館森山、自陣39ヤード付近より、ターン3点の攻撃となります。立命館自陣39ヤードからファーストダウン点、立命館森山自陣39ヤードより、ファーストダウン点の攻撃。またショットガンからプロアイの、標準体験に戻しております。これは外のランナニバック21番ハンドオフから右をフタクルを突こうとするも、関西学院アジャストし約2ヤードのロス。29番の、タッチ早く、29番竹本選手のタッチ早く、ロスしております。2ヤードほどロスしております。セカンドダウン12、立命館自陣37ヤードからセカンドダウン12、ここでホイッスル、イエローフラッグ反則が発生しております。オフェンスの反則、交代違反です。フィールド内に12人おりました。5ヤードバッタイシーセカンドダウンやり直しです。立命館セカンドダウン17、反則は痛い反則です。さあパスを選択するが、クォーターバック18番プレッシャーを浴びながらスクランブル、しましたスクランブル18番、立命館森山18番3選手のスクランブル、ゲインは約1ヤード、ゲインは1ヤードほどにとどまっております。さあサードダウン16、立命館サードダウン16、ボールオン自陣33ヤード。さあパス試みる、パス不成功と、これもターゲット16番、しかしパスはショート、フォースダウンとなります。パスが失敗となっております。さあフォースダウン16です。立命館森山、立命館フォースダウン16、パントフォーメーションを選択。第4クォーター残り6、パンター88番、8秒ですが、もうここはパントを選択せざるを得ない状況です。パント取りました。これはリターン、完成リターン、竹本選手29番竹本選手がリターン、立命館陣40ヤード付近でボールデッド、攻守交代です。攻守交代いたしまして、関西学院中学校敵陣40ヤード付近よりファーストダウン点の攻撃。関西学院相手陣40ヤードからファーストダウン点、関西学院中学が相手陣敵陣40ヤード付近からのファーストダウン点の攻撃。これもモーションして中を厚めにしてのランプレー、中央へのランプレー、キャリア25番、ゲインは約1ヤード、東高選手の、ランプレーでした。
1ヤードほどのゲインにとどまっております。ここでホイッスル、ここで、ウォーターブレイク、ここで完成、後半1回目のタイムアウトを取りました。中学部の、チームタイムアウトとなります。関西学院中学部、後半1回目のタイムアウトを取っています。第4クォーター残り時間5分44秒で関西学院中学部が29点、立命館森山中学校が0点で、関西学院中学部がリードしている状況です。関西学院後半1回目のタイムアウトを取りました。さあタイムアウト解けましてセカンドダウン9、関西学院セカンドダウン9、敵陣39ヤード付近よりセカンドダウン9の攻撃、ボールオン相手陣39ヤード、クービーサーク、クォーターバック12番パスを投じようとしましたが、これを立命館29番がクービーサーク、立命館29番は清水啓太選手、1年生ですか、1年生の集まりよくロスしております。関西学院相手陣46ヤードからサーダウン16、さあショットガンのパスを狙ってくるが、これキュービーサーク、キュービーサーク、ナイスタッチ、クォーターバック12番再びパスを登場しましたが、ここで立命館88番がキュービーサーク、集まり早く急に去っていっております。ここでウォーターブレイクです。ここで、ウォーターブレイクが取られています。関西学院中学部大きくロスしてフォースは22、タイムアウトと受けまして関西学院中学部フォースダウンで、関西学院フォースダウン22、パントフォーメーション選択、立命館フェアキャッチ、立命館はフェアキャッチを選択、立命館陣30ヤード付近からの攻撃と変わります。立命館森山、自陣28ヤード付近よりファーストダウン10の攻撃、立命館自陣28ヤードからファーストダウン10、集中切らさずになんとか、1本でも取り返していただきたいところです。さあ立命館森山ここでショットガンの体験に戻そう、パスを選択、パス成功、パス成功、16番河井選手のクォーターバック18番ワイドレシーバー16番にパスを通し約9ヤードのゲイン、これは9ヤードゲインしてセカンドダウン1、立命館セカンドダウン残り1ヤード、サイドショットガンの体型、
中央へのラン、しかしこれは関西学院1番がアジャスト、1番林選手キャプテン自ら、ロスサックル、約4ヤードロス、4ヤードほどロスしております。立命館サーダン4、パス不成功、クォーターバック18番プレッシャー浴びながらパス、ターゲット88番、しかしコントロールミス、フォースダウンと変わります。フォースダウン5となっております。立命館森山、まあ、試合時間も残り3分32秒というところで、ここはギャンブルを選択、フォースダウン5、立命館フォースダウンでギャンブル選択、ここをしっかり取れるか立命館森山、あさあパスを選択と、これはパス成功、ギャンブル成功、ファーストダウン88番、クォーターバック18番88番にパスを通し、ファーストダウン獲得です。ギャンブルを成功させております。ファーストダウン獲得、さあ自陣42ヤード付近よりファーストダウン点、立命館森山最後まで諦めず、一進に組みたいところです。立命館ファーストダウン点、ボールオン自陣42ヤード、キュービーサーク、クォーターバックジャッジ番、ターゲットを探していましたが、この間に関西学院1番と51番がキュービーサーク、ターゲット狙っておりましたが、1番林選手、51番川口選手、両選手ともに、3年生ですが、集まり早くロスとなっております。セカンドダウン17、立命館セカンドダウン17、さあパスを試み、パス不成功、パス不成功、サーダウンに変わります。サーダウン17となっております。立命館サーダウン17、ボールオン自陣35ヤード、トリプルの体形でしょうか、手前にレシーバー3人枠、トリプルショットランの体験、パスしていく、パス不成功、パス成功、クォーターバック18番、3番へのパス、しかし逆コース、パス不成功でフォースダウンとなります。失敗、フォースダウンに変わります。立命館フォースダウン17、パントフォーメーションを選択します。パンター88番、パント決めました。これを当たりたら、完成29番リターン、29番竹本選手がリターン、立命館陣45ヤードでボールデッド、攻守交代です。攻守交代となっております。攻守交代いたしまして、関西学院中学部、敵陣45ヤード付近とパーサー点の攻撃になります。関西学院相手陣45ヤードからファーストダウン点、関西学院中学部は残り2分でもう1本取りに行くかといったところ、さあショットガンの体形、常にこの17番に、ね、インターセプト、クォーターバック12番、プレッシャーを浴びながらパス、しかしこれを取ったのは立命館1番、攻守交代です。ターンオーバー、ターンオーバー、ここでしっかりとターンオーバー、立命館森山、
立命館自陣36ヤードからファーストアンテン、試合時間残り1分52秒ファーストアンテンの攻撃。さあ最後までパス成功、パス成功、ターゲット88番、ゲインは約4ヤード選手のパスが成功しています。4ヤードゲイン。立命館セカンドシックス、ボールオン自陣40ヤード、自陣40ヤードからの攻撃。さあこれスピン、河合選手へのパスしました。ワイドレシーバー15番キャッチアンドランで約4ヤードのゲイン、4ヤードゲインしちゃいます。立命館サーダウン2、ボールオン自陣44ヤード。ホットライン前半から通ってきているんですが、さあもう一度パスを狙う、パス成功、ファーストダウン、ターゲット88番ファーストダウン獲得です。成功しております、ファーストダウン獲得。さあ残り48秒、時間は進んでおります。さあ敵陣45ヤード付近の攻撃、立命館ファーストダウンテン、40秒ほどパス狙うが、パスは不成功、ターゲット16番、時計止まりまして試合時間残り36秒、残り36秒となっております。さあセカンドアンテン、敵陣45ヤード付近での攻撃、立命館森山最後一瞬に決めるかというところ。立命館セカンドアンテン、ボールオン相手陣45ヤード、試合時間残り36秒、もうここで立命館森山バンチの体型です。今試合で2度目でしょうか、バンチの体型、スクリーンバブルのスクリーンを狙ってきました。ワイドレシーバー16番、パスをキャッチアンドラン、ファーストダウン獲得です。スクリーンでした、お、これはファーストダウンを獲得しております。ここでホイッスル、立命館後半1回目のタイムアウトを取りました。試合時間残り30秒、試合時間は残り30秒となっております。さあ敵陣34ヤード付近で立命館森山、ファーストアンテンですが、さあこのタイムアウトの後も集中切らさず攻撃できるかといったところですが、立命館後半1回目のタイムアウトを取りました。試合時間残り30秒、立命館ファーストダウンテン、ボールオン相手陣34ヤードショットガンの体型、立命館森山もちろんパスを狙う、パス不成功、ターゲット16番、しかしわずかにキャッチできずセカンダウンに変わります。セカンドアンテンとなっております。立命館セカンドアンテン、タッチダウンまで残り34ヤード、試合時間残り23秒。さあまたもやパンチの体型、パス不成功、パスターゲット16番、これをキャッチミス、サーダウンに変わります。キャッチミス、さあサードダウン10の攻撃、立命館サードダウン10、サードダウン10、立命館のリアのバンチの残り時間18秒、同じスクリーンでこのまま10ヤード取れるかといったところです。ワイドレシーバー15番キャッチアンドラン、約7ヤードのゲイン、時計回ります。おっとタイムアウトですね、立命館森山がここで立命館後半2回目のタイムアウトを取りました。
試合時間残り、時計残り11秒で止まります。さあフォースダウン2、失礼いたしました、フォースダウン3ですね。さあ試合残り時間1つ目間フォースダウン3、試合時間残り19、11秒、プレーを選択します。ギャンブルところです。ギャンブルを選択、パスを選択、パス不成功、4回目のプレー失敗ですので攻守交代です。ターンオーバー、攻守交代いたしまして、関西学院中学部が、自陣32ヤード付近より、ファーストアンテンの攻撃、関西学院自陣32ヤードからファーストアンテン、関西学院自陣32ヤード付近からの、これはもうビクトリーフォーメーションでしょうか。2ダウン、時計を回します。ここで試合時間がなくなりました。終了いたしました。関西学院中学部29点、立命館ボールアナ0点ということで、関西1位の、試合終了となりまして、関西学院中学部29点、立命館森山中学0点で関西学院中学の勝利、関西学院中学部関西学生のチャンピオンとなりました。さあ試合終了いたしまして、関西学院中学部が、関西1の、中学となりました。年、明けましてですね、2021年、1月11日に こちら、関西学院の第3フィールドにて、関西1位の、チームを決める試合を行います。ありがとうございました。立命館森山キャプテンの萩森選手が挨拶に行います。中学でね、活躍した選手には高校まで上がっていただいて、ありました構成と関係のようなクリスマスボールで、頑張っていただければと思います。はい、本日は、実況解説で私、月曜からアメフトのアーミーが、実施させていただきました。撮影の方はですね、道楽屋さん、道楽屋みちゃ様に、ご協力いただきました。本日は、長いお時間、2時間、ほどお付き合いありがとうございました。